めにすまね。若さんを期待しています。彼はあなたにどれでしょう。ダミアンは天国にいる。彼の魂は安らかに眠っているのだろうか。恐れないでください。そして3年になくに私たちの色はムサの国魔術にかかってしまいました。バカ人。イヘヘヘヘ。めっちゃ